ちな私事ですが、バースデーおにぎりはです。HH ボイスで祝ってくれると飛びます。何 HH ボイス？ずんだのもんじゃさん、誕生日おめでとうってなんかやってって言われるとうまくできないもんだな。まあ、ありがとう、おめでとうだよ。これもう頑張ったから